圧加圧血流制限メソッド。肋骨2センチ下にベルトを締めます。3、4センチ食い込むように行います。シットアップ台に座ります。第五腰椎にセッティング、そしてワンダーコアの原理で腹筋をふっと下ろしながら効かし、アップ、下ろしながら効かし、腰を圧迫することで腰痛対策になります。腹直筋だけが収縮しパンプアップしています。ふっと吐いてブリーズイング、少しの腹圧だけでパンプアップしています。腹直筋が割れます。はいよ。